Hi everyone, こんにちは、ももです。今日も一日の笑い、A Today Video、一日食べたものを全部紹介していきたいと思います。今日私の新しく出したレシピ本の一番お気に入りのレシピを見せたり、あとはラップを作ったり、ドイツの風景も少しシェアしていきます。あとこの間撮った動画のレイウェイのお気に入り商品を使った料理も紹介していくので、I hope you enjoy it. I'm gonna be doing a What I Ate Today video as usual, showing you everything I had for breakfast, lunch, and dinner here in Germany. So let's get started. 朝はいつも通り起きてヨガの練習をしてスムージーを飲みました。その後におやつでみかんを食べています。最近はみかんとかオレンジのシーズンなのかな。ものすごいいっぱいみかんとかオレンジがマーケットに売ってるんですけど、はい、みかんをよくおやつで食べています。朝食べたり、お昼お腹空いた時に食べたり、一日中ずっとみかんをつまみ食いしています。その後は寒い日に私が毎日朝ごはんで作っているオートミールを作りました。オートミールの作り方は下の概要欄に書いておくんですけど、いつもと同じで、オーツミルクとお水を1対1の量を入れて、そこにオートミールを入れて、で、そこに、リンゴと、あとシナモンパウダーと、今日はアーモンドバターを入れましたね。いろんなオートミールの作り方今まで紹介してきたんですけど、私の定番レシピです。基本的にこのリンゴを入れてシナモンとあと最後にフローズンブルーベリーを乗せるっていうのをよく作ってるんですけど一番 one of my favorite recipes なのでぜひみんなも作ってみてください。あとアーモンドバターない方はピーナッツバターでも美味しくできるのでおすすめです。ピーナッツバターかアーモンドバター大さじ1ぐらい入れるとすごくクリーミーになって美味しくなります。はい、でオートミールをボウルの中に入れて、好きなトッピングをしてってください。ココナッツフレーク乗せてもいいしナッツとか乗せてもすごく美味しくなるので、試してみてください。あとレーズンとかもたまに入れています。その日の気分でいろいろ変えてますね。オートミールこうやって作るのも大好きなんですけどベイクドオートミールとかオーバーナイツオーツとかもすごく美味しいのでぜひみんないろんなオートミールの作り方試してみてください。あと私は結構ラニーなオートミールが好きなので結構水っぽさを、取っておくんですけどあまり水っぽさが好きじゃない人はもうちょっと火にかけてください。最後はメープルシロップをかけて出来上がりです。はい、でこれはこの日に撮った動画ではないんですけど彼の実家に最近遊びに行った時にお散歩に行った時に撮ったドイツの風景です。I wanted to show you a little bit of Germany. This wasn't the day I filmed this What I Ate Today video, but I still wanted to show you this because it's so beautiful. It's in the countryside in Germany. ドイツの、田舎の風景です。ドイツ人はすごいお散歩するのが好きなので、いつも彼の実家に行くときは彼の親と1時間とか2時間ぐらい、こういうなんかすごい綺麗なところにお散歩に行きます。おやつではこの間のレイウェイのお気に入り商品で紹介したこのピーチフレーバーのビーリーフっていう、アーモンドヨーグルトを食べています。そう、ソイヨーグルト、豆乳ヨーグルトじゃなくてアーモンドでできた、ヨーグルトになっていますね。これ最近すごくハマってるので結構たくさん買って、冷蔵庫にキープしています。朝おやつで食べたり、あとはお昼とか、あとは夜とかお腹空いた時に食べるようにしています。これにさらにオーツ麦とか入れたり、あとはリンゴとかを切って入れたりしてもすごい美味しいのでおすすめです。ぜひドイツにいる方やヨーロッパにいる方は買ってみてください。お昼ご飯は私の大好きなバジル風タイ風炒めを作りました。これ多分私のレシピ本の中に入っている私のお気に入りレシピなんですけどよく作ってますね。自分でいろいろアレンジして、マッシュルームとか入れたりあとはグリーンビーンズとか入れたりしてもいいと思います。好きな野菜を使ってみてください。大事なのは玉ねぎとニンニクですね。あとはソースを入れると何しても美味しくなります。タイのガパオっていう料理をお豆腐で作ったバージョンです。お豆腐バージョンのガパオです。So I'm making Thai basil stir fry for lunch today. This is probably one of my favorite recipes in my ebook. If you have never tried it before and you got my book, definitely give it a go. It's so yummy. It's like gapao from Thailand, but I made it with tofu instead of meat because they usually use pork or chicken.
で、ちなみに私のレシピ本に載ってるソースですね、お醤油とかを入れていくんですけど、薄口醤油を私は使ってるので、普通の醤油を使う方はレシピ本に載ってる醤油の半分ぐらいの量でも大丈夫だと思います。自分でちょっと味見してみてください。今日チリはなかったのでチリを入れなかったんですけど、辛いのが好きな方は唐辛子とかを入れて自分で辛くしてみてください。あとはたまにこの中にスピナッチ、ほうれん草を入れたりするし、その日の気分で中身を決めていますね。はい、何をしても結構美味しくなるので、いろいろ試してみてください。最後に一番大事なのはバジルです。レシピ本の中にはタイのバジルって書いてあるんですけど、普通のバジルでも大丈夫です。タイのバジルの方が本格的な味になります。で、これご飯と一緒に食べたんですけど、そのフルーツがなぜかなくなっちゃったのでYou can imagine、 これをご飯の上に乗せて食べました。So I put this on some rice and then had it for lunch, but the footage is gone, so you don't see me doing that, but you can probably imagine what it would look like. で、今日のおやつはなんか甘いものよりしょっぱいものが食べたかったので、この家にあったベジタリアンのためのラーメンっていう日本から持ってきた、インスタントラーメンですね、を食べました。私あんまりそんなにインスタントラーメンとかラーメン自体そんなに好きじゃないんですけど、たまにものすごい食べたくなる時があって、そういう時用に家になんか、この日本のバージョンだったり、あとは韓国のインスタントラーメン、私結構お笑い H レイビデオで何回か紹介したと思うんですけど、をたまに食べたりします。これはすごいシンプルな味で美味しかったです。最後にチンゲン菜を少しだけ入れて I made it a little bit more healthier than usual。 はい、で、夜ご飯はこの間のレイウェイの購入品で紹介したノアですね。ノアのフムス、これ本当に私大好きなので、ぜひみんな試してみてください。ラップの上にこれを乗せて、ヨーロッパに住んでない方は自分でもこのフムスとか作れるので、レシピ本にフムスの作り方多分2種類載ってると思います。あと私の YouTube にも1個載ってるので、ぜひそっちをチェックしてみてください。レタスとトマトを入れて、あとはご飯を乗せました。このご飯はお昼で残った少しだけの豆腐の炒めとご飯を一緒に合わせて混ぜたのに、カレーペーストとあとトマトペーストを入れて混ぜたものですね。なんかすごく適当に作った創作料理なんですけど、ものすごい美味しかったです。で、ラップを1人、私が2個食べて、彼は3つラップを食べていましたね。はい、そんな感じで今日の夜ご飯はラップでした。ラップもよく作るし、中の入れるものはいつもその日の気分で変えてます。コーン入れたり、あとはサワークリームもこれに最後、ディップして食べましたね。サワークリームの作り方もレシピ本に入っています。はい。ラップの中に入れるご飯は、これ以外にも、たまにレンズ豆スープの残りにご飯を入れて混ぜたものを入れたり、あとはたまにビーガンチーズを入れたりして、その日の気分で中身も変えています。ものすごい簡単にできるし美味しいので、ぜひこのノアのフムス、興味ある方は買ってみてください。Thank you so much for watching. I hope you enjoyed it and see you in my next video. Bye!